でぬくい。そう。いただきます。うわ、海苔もけもけなってもた。まだあったかいから。なんで？帰りに。いやいや、だから天中行く途中で自転車で。泊まりに行きたい。あれほどの坂はそうフランス料理。両手に見えてフランス。こうやったか。ここで飯食って美濃温泉泊まって帰ってあ、いいな。予約せよ。ウェディング。すごい。何がうまいの？コーヒー。ビール飲むかな。うわほら、ブランド。すごいな。こっちからどうやって行ったあ、あれや。枝自体はい。ほらほらほら。おおうわわわわわわわ激しいやん。危ないでこれ。あ、ワンちゃん。うわ、どこ行った？かっこいいな。怖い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 。激怖。着いた。綺麗や。到着。
すごいすごい。あ、すごいすごい。ビールいったってビールとなんか食べ物頼んで一緒にビール食べようかな。いただきます。一口食べる？あ、さっきのワンちゃん来た。親子かな？どうやろう。じゃあ。乾杯。乾杯。よし。あ買っとくわ。うまいな。ポテサラとかいいんじゃん。ポテサラとケバカラ。じゃん。